はい、ミスターまゆみさん、10月は動画300本アップロード、本当におめでとうございます。よくやってくださいました。あ、そしてですね、YouTube で一山当てようとかね、YouTube で稼いでいこうとしている他の方、1ヶ月で300本の動画を作っても稼げてないんですよ。ですんで、300本っていうのが多いと思っちゃダメですよ。もっとやっていく。もしくは、一本一本の動画のクオリティ上げて、再生数が1万とか10万とかっていうのを、一本で作れるんだったら別ですけども、一本動画を上げて、再生数が10とか100っていう、このぐらいのレベルでしたらね、やっぱりね、月間で300本、500本っていうふうに数を作っていかないと何も見えてこないと思います。YouTube は確かにね、投資という側面もあります。投資っていうのは、何も成し得ないってことも込みで投資ですからね。だからやりだけやったけども何も起きませんでしたっていうのも一つ自分の行動の結果として、あるかもしれないんですよ。でも突破口を開くためにこのね YouTube っていうものにトライしていただきたいと思います。さあそれでですね、今度は Facebook の話もされてましたね、ミスターまゆみさん、実名でされるということだったんですけども、もう一度ねここで確認しておきます。これはね多くのですねネットビジネスで稼ぎたい人に対してのメッセージです。ネットビジネスで稼ぐ前にリアルで目の前の人に物を売ってみてください。そっちの方が1万倍簡単です。そっちができないのに YouTube いっぱい作ったりとかね、Facebook でいろいろやっても、これはなかなか難しいですよ。これから私たちは Facebook で知り合った方、YouTube で知り合った方、Twitter で知り合った方からお金をもらわないといけないんですよ。これはね、動かせない事実です。だってネットビジネスで稼ぎたいわけじゃないですか。で、ネットでそういうふうに会ったこともない人からお金をいただこうとする前に会ったことある人からお金いただけないっていうね、このレベルがクリアできなかったらネットだけでね自己完結っていうか完結して、売り上げ上げるなんて本当難しいですよ、だからここをねやっぱり勘違いしないでいただきたいのと、私は今ネットオンリーでもそれができますけども上級者になったからできてるんですよ。最初はそれができなかったんで自己アフィリエイトの方法を目の前の人にちょっと自己アフィリエイトの方を1万9800円で買ってくれないっていう風にね、これを繰り返していったんですよ。これを一番最初の第一歩はこれなんですよ。でセミナービジネスってのをやっていったんですよね。だからここを私がネットビジネスの第一歩としてやってる時に、もしねもしそれを避けてネットだけでなんとなく物が売れたらいいなって思ってるんだったら、これはねもう全然勘違いしてますんで、ネットの作業は大事なんですよ。ネットの作業は順調にやっていっていただきたいんですけども、やっぱりね体験として目の前の人からお金いただいていますかってことなんですよ。自分の商品、自分のセールス、自分の知り合いお客さんってものにちゃんと物を売ってますかってところが全てのスタートになりますので、ここはねやっぱり一日も早くやっていかないといけないかなと思います。商売っていうのはね本当に目の前の人にお金をくださいっていう行為ですからね。目の前の人にお金ください。目の前の人にお金ください。目の前の人に、はい、これ3000円です。5万円です。10万円です。っていう、こういうことが商売ですからね。それ以外はないんですよ。それができるようになったら、ネット上でも信頼関係作って、ネット上でお金をいただくっていうことができるようになると思います。はい、それではね、10月本当に頑張ってくださいました。そんな頑張りにですね、もうなんか冷や水を浴びせるような動画になりましたけども、評価は評価として、すごいなと思います。でも、できてないところはできてないところで追求していきますからね。いや、頑張ってください。それでは失礼します。